数ヶ月に一度の贅沢ランチ、マドログの中でご紹介します。いや、久しぶりの恵比寿でした。子供が生まれてからは行ってないので、本当に 5,6 年ぶりぐらいでしたね。たまたまゴールデンウィークにうちの子が私の実家に泊まりに行きたい、お泊まり会なんて言って、一人でお泊まりをしていたので、まあ、めったにそんなこともないので、せっかくならということで初めてウェスティンの日本料理マイというお店を予約して行ってみました。どうしようか、アフタヌーンティーに行こうかなんていうふうに相談して、いろいろなホテルを当たってみたんですが、このゴールデンウィーク期間中は本当にどこも満席で全然予約が取れませんでした。で、まあ、せっかくなら行ったことないところに行きたいということで、このウェスティンの日本食を選びました。階段からすぐのところのここが前です。到着です。テーブル席はこのようにパーテーションで仕切られているので、それぞれのテーブルが割と半個室感みたいな感じでゆったりとすることができます。予約していたコースにはドリンクもついていたので、もうほんと数年ぶりに梅酒を飲んじゃいました。しかも大体ね、もう心臓ドキドキしちゃってもう疲れきっちゃうんですけれど、飲めたんですよね。美味しく全部いただきました。この牛肉とタケノコの煮物はね、すぐに白いご飯欲しくなりましたね。ナスと万願寺の揚げ浸しも美味しかった。日本食っていいですよね。このクオリティの焼き魚はね、やはり家では出せませんね。子供にまだ生魚を食べさせてないので、やっぱり子供と一緒だとお寿司屋さんっていうのは一番リストから外れるので、大人ランチならではの贅沢な感じです。あったかいお煎茶を出していただいて、その後おいしいデザートで締めました。いや、たまにはね、日頃バタバタ髪振り乱してママを頑張ってるので、まあ、こんな時間もありかなって思いますね。こうやって時々は日常から離れてちょっと現実逃避しながら、そんな贅沢な時間もありですね。